さあ先手は加藤悠希さんですが、あまりその先手の利を生かすような手札ではないように見えますが、どうでしょうかね。やはり不毛大地が刺さらないというこの利点が、そういえばまた不毛大地入ってるんですね、これね。はい、まあ、入ってないデッキの方が少ないですよね、不毛大地と資源のシャーマンは。まあ、確かに。さあアンダーグラウンド C からシアンと、シアン、さあこれはもちろんスルー。そしてこの3枚ですが、ギタクシャーハン調査ですか。ギタクシャーハン調査もその陰謀断式療法との噛み合いもやばいですからね。そうですね。さあギタクシャーハン調査禁止はちょっとアント側としてもちょっと許せないですね。厳しいです。厳しいですよね。またあのライフェイが激しい、なんか思考箱。思考箱よ、やらけんやるの。マナ払わない思考箱みたいなもんですからね、ギタクシャーハン調査は、ね。さあ2ターン目、トゥーラックの参加はなさそうですかね、この感じだそう。まあ、じゃあ無難にフクロウから大フクロウからですかね。ミラクルオフクロウ実は結構厳しいんで。あ、本当ですか。手札減らない謎のなんか11クリーチャーに続かれ続けるって、はいはい、まあ、ちびちび殴られると。まあ飛行っていうのもいいですね、新種の輪同士で相打ちに取られないと。そうですね。逆に言うとソープロ、その剣を突きを当てる対象としてはそこしかないから、まあ必然的に当てていくことになるんですかね。まあ当てていくことにはなるんですけど、当てたくないですよね。当てたくないですね。まあシギレアに当てたいですよね、先ほどの展開のように、うん。さあ沼をサーチと、あ、基本に回路をメインからケアしてますね、これは。そうですね、うん、まあ、最近メインから入ってるのも多いですからね。はい、さあこのお袋は通ってワンドローと。シギレなんでそんな人がしょ、わからないですね。シギレさっきも話したんですけど、あのグリクシスミラーマッチでも強くて、コンボにも強くて、何に弱いんだっていう感じですよね。そうですね。すごいカードですよね、あんな。あれは強いです。さあエンドニュースマーク知識、これは週末を早くも使いに行くんですかね。いや、さすがにそんな、え、あ、メインですか、このさすがに渦巻く知識は。いや、エンドステップ、エンドステップに見ましたが、あ、でも確かに、あ、いや、あ、しましまと戻します、ね、さすがにそうですね。まああれですかね、2ターン目にアズカンタとかはい、なんだ、総裁とか置ける可能性を残した。あ、2マナのカードがデッキに多いから1ターン目に打ったとと思ったんですけど、うん、予報もあるのでいろいろできますね。あ、それも考えたんですかね、予報も2ターン目にキャストすることも考えて、うん。さあこの週末を落としてやろうか使ってやろうかでちょっと悩んでるんですかね。そうですね、なんかライブラリーの2枚目にやっとけば、うん、次のターンレオボルト出てきても、うん、引っ掛けられる。で出てこなかったとしたら予報でそのままっていうのを考えてたみたいですね。ただ実際はそのまま引きましたかね。そうですね。さあこの思考箱にと、これは厳しい。手札はソープロ、週末、トチトチと打ちますね。ああ、キャストしますね。それ今世1万あるのが悪いですよね。青いデッキのマナクリっておかしいですからね。確かに緑のカンスペみたいなもんですからね。ああ、ただジェイスが、ジェイがランドが多いですね。ちょ、ランドに使えてしまいましたね。これは問答無用でジェイですかね。間違いないです、はい。さあただ不毛の大地ってめちゃくちゃ強くなっているというのは現状の手札 で、 そうです、ね。この週末も後半になってくるとまだ生きてきますかね、手札にあると。まあ6マナ、あ、でも打てはうずまく知識から、あ、まあそれもありですね。場で見ても6マナ出そうですもんね、気配としては、ね。うん、さあこれ悩んでますが、ジェイスでしょうか。さすがにジェイスですかね。さあそしてここにもう、あ、シギレですね、シギレのシャーマンと、まあ、このシギレのシャーマンを守るかどうかをちょっと考えてたんですかね。守れないという判断ですかね、うん、これは。さあ先ブレ、うん、引いたのは先ブレですと。こんだけキャントリップが入ってるともうハンデスしてもしても何回打ってくるねんっていう感じですかね。そうですね。1対1だとちょっと厳しい、うん。まあ、ただやはり先ほどのトゥーラックの参加のような2枚押せるカードは重要と。思考箱も効果的に見えてあまりそこまで効いてるというふうには見えないですね。そうですね、基本的には多分カウンターを弾いて何かレオボルトとかを通すとか、うん、まあ、通したいスペルを、うん、宿敵と。ただその宿敵などを通された上で対処できるのが伊藤瑞稀選手の青潮奇跡と。そうですね、なっているので先ほどもグリックシルバーとの戦いでは
見事にその通されながらも返してと、うん、さあここの展開非常に難しいですかね。あ、メインでアフレカル岸辺を起動して、起動してってことは先ブレもうこの時点でソープロを打ってしまうと、そうですね、いうところですかね。さあまずはなんか先ブレで週末を探すあ、はい、探しまずは先ブレで探すと議会の採決はありますかね。またキャンドルキャンドルペースすごいですよ、もうドローがこちらの伊藤瑞希賞の奇跡はですね、メインに、メンターなどは一切入ってないです、はい、入ってないです、フィニッシャーは、天使の願い1枚と、春章の魔導士4枚とジェイス3枚のみです。なんでもうコントロール、もうコントロール御用達というかもうコントロール使い関係です。あ、フクロウですか。フクロウ殴らなかったのはおそらくちょっと宿泊恋の見せ、そうですね、これは宿泊恋、多分宿泊恋を重ねたことによる手札破壊を打って満足してしまったと、うん、ただよくあります、まあありますねよく宿泊恋打ったら土地を置き忘れるとかありますからね。確かにさあメインで渦巻く知識、まあ、この決勝まで残るのもかなりの体力がかかりますの で、 そうです、ね、まあ、緊張して、うん、なんか経験されたと思いますけど緊張しますか、やっぱ決勝は。いや、なんかあの前回の挑戦者決定戦の時はもうただただ楽しむことを意識して、はい、あ、本当ですか。なんかあんまりっていう、あら素晴らしい、そういうフラットな気持ちでいくと勝てるかもしれないと。お、アズカンタ、はい、あ、占いありますね。あ、占い奇跡と、占い駒じゃもう、あ、もう無理だから占いとなんか5マナとか払ってあの、はい、無理やり消して無理やり消すと。さあこのシアンでアズカンタの探索と不毛大地があるんで、まあ、先ほどと同じように悲しいんですが、まあ、毎ターン1枚を牽制系と考えれば全然いいカードだと。強い、はい、さあこのアズカンタの探索に対してなんでしょうか、それとも通った後なんでしょうか。フェッチアンド起動します。やっぱ奇跡も挑戦者がいますからね、何回でも奇跡使いたいぞと。そうです。お、5-0してるらしいですよ、占い奇跡。あら、占いどうですか、ちょっと時間あたり試していただいて。あ、これ整備がありますね。おお、そうかそうか、整備があるから割れちゃうの。結構置物は対処できますね、この加藤選手の BUG コントロール、数体コントロールは。さあこのフクロウが殴り続けて、もうまず殴ってますね、やはり先ほど の、 その忘れたことをすぐ思い出して。さあここにレオボルド、これが通りますと。あ、終わっ、これはどうできるんですか。あ、スタックです。うん、これで週末を積み込むと、週末は手札にあれ、え、さすがに、え、な、ないんですかね。あれ手札にない、あれいつ消えたんですかね。あれ週末なかったでしたっけ。あれありました、あれあった気がしたんです。いつの間にか消えてますね。あれ、はいはい、そこまでして、そうですね、そこまでして積み込みがしたいっていう。あ、ありました、ありました、ありましたね。なんか今どっか出てきたんですかね、全く絵柄が見えなかったけど、あれと違ったんですけど。あ、ちゃんとありましたね。いや、そうですよね、ありますよね、ありますよね。あれ、さあこれは週末これを消されてしまうと厳しい、ね、一転して あったんですね、まあ、ありましたね、びっくりしました。ただ議会の採決があるので一応対処できると。 そしてこの議会の採決、あの、あれですね、対象に取っていないからドローできないんですか、ね、ドローできないですね。素晴らしい。あ、そうですね、持ってましたね。ただこのクロックがこうレオボルド、すさまじいカードですね、このパワーが、パワー、カードパワーがいろいろ高い。さあこの一気にお互いの手札を消耗してこの削り合うというのがレガシーのこの、なんていうんですか、いわば第二ステージですかね。第一ステージはお互いに力を貯めて一気に放出と。でこれ基本地形と。さあ議会の採決を持っているのでこのレオボルドに対処できるんですが、先前おっしゃっていたように、あのフクロウがじわじわとライフを詰めていってますね。このフクロウちょっとミラクル的には嬉しくない、はい、いつか対処しなきゃいけないんだけど今ではまずないと。そうですね、あんまり、さっき週末の時のように、はい、あの
始末映画の勝手に流したかったですね。消えてくれる分にはいいんですけどね、うん、除去したくないと。さあこの、積んだ落として変身はさせませんと。どうすんだろう。さあこれは採決しますと投票。ワンドローができないと。投票ですかね、これはあくまで対象ではないんですよね。そうですね。めっちゃ今指でこうやってましたけどね、 これでって言ってましたけど、投票ですかね、あくまで。さあこのマナフラット若干しているが、加藤選手も手札何もないという状況。そうですね。ちょっと奇跡の、徐々に伊藤瑞希選手がこれのままだとここから逆転と。逆転しちゃいますね、うん、はい。そうですね、レガシーはドロースペルが強いから結果的にレオボールが強いと。なるほど。さあ引いたカード渦巻く知識、打ちますかね。はい、これは打ちますと。レオボルドのせいで封じられていた渦巻く知識ですか。そしてこの3枚は土地土地先ぶれと。微妙ですかね、やりづらいですねこれ、うん、まあ、フェッチ2枚戻して次のターンに、はい、ああそうか、置いてあったか。もうすでに置いてあります。そうですね。じゃ あ、 まあこれで島も、うん、島持ってこない。さすがに白マナ欲しい。あ、ツンドラをあのウエスタンドで割ってこようものであれば、そもそも変身しちゃうから割れないだろみたいな感じですかね。ああ、そうですね、現状で言うと。確かに確かに。さあここは衣装の力を構えずに果敢に今先ぶりをキャストしていきましたね。そうですね、なんか構えても全然よかったよ、うん。そしてこの3枚が春章の魔導士、渦巻く知識、意志の力ですか、すさまじい3枚ですね。春章もらうんですね、はい、まずは春章もらいますと、はい、あーでもそっか、これで墓地に予報が大量にあるので、予報、あ、うん、どっちだろう、ソープロ打ちかなと。ソープロですか、はい、まあ、これこの時間帯ですよ、あの時差とかないですよ、今9時40分にやってます。ちなみに朝の9時からやってます。すさまじいですよ。大変ですか、朝大変でした、ね、朝すごかったですね、朝この時間とやってます、生放送です。さあエンドに春章の魔導士、これはどっちでしょうか。ああ、そもそも消すからいいよと、墓地を見せようとしましたが石梶ですか。石梶デッキはどうですか。石梶デッキが今最近流行っていないというのは、なんかありますかね。石梶、あの青白石梶みたいなのがちょろっと出てますね。ああ、あんまり昔は石梶デッキってすごい、そうですね、なんか強かったが、最近だとあまり見ないですよね。何か理由などありますかね。あれじゃないですか、オシエリアボルトのコラコマがひどいっていう、はい、あ、コラガンの命令と。そうですね、コラガンの命令、確かに出てからはあまりその使い手には印象がありますよね、うん、ああ、うん、で私の大会人すごいですよ、もう今回満員御礼でありがたいことに。ジェイス出してゼロするかな、はい、このフクロウ確かに強いんですけども、ジェイスに対してちょっと無力的っていうのが。そうですね、ここはどうですかね、ウィルをケアしないでもういきますかね。あ、いきましたね、いきますね、これは。そして通りましたと。これはゼロですか。でゼロですね、こっちはこっちでウィルを構えると。もう、あ、すごいすごい3枚すごい3枚ですね、これはこれはこれはすごい3枚ですね。攻めと守りを両立して、さすがに週末トップでいいんじゃないですかね。いや、半分寝ながらプレイすることはもう往々にしてありますね。もうそうですね、ちょっとなんか決勝ラウンドは後半厳しそうですね、はい、やっぱその中楽しみながらということが大事だと思う、まあ、一番大事、はい。さあこのフクロウがジェイスに殴りますが、殴るしかないんですよね。そうですね、全然効果ないです。すごいですね、このまだまだ硬いぞと。さあアップキープに、この週末を打つかどうか悩んでる。あ、でも打つんじゃないですか。打ちますかね。なんか結構多分フクロウもう邪魔なんで、はい、あ、ジェイスはレガシーの方が強いと。やはりその奇跡とジェイスはもう、そうです、守るカードもそれなり、あ、はい、打ちますね、これは長くなりそうと。細川君今日出ました、はい、出場しました。あ、そうだったんですね。あ、出ました出ましたエルフ使ったんですけど、あ、4ラウンドであの密なる宝球を、あ、はいはい、3ラウンドで出されて、それは終わりますね。いや、つらかったです、なかなか。さあ今は、ブレインストームを JS のゼロ能力を使用したんですかね。そして戻す2枚はソープロとシアンですかね。で手札を盤石にしてターン終了と。
が終わりっていうやつですね。これはもうそろそろ予報タイムですかね。さあ渦巻く知識で、まずはクロックを引かなければならない。このトッペトプロフィールに書かれていたデルバーが弱かったまで抜いたというのなんですが、このデルバーがないと何かと厳しいと、ね、ちょっとやっぱりフォーシーレオボルトと同じでクロックが弱すぎるんで、はい、手札赤いは刺さったんですが、フレンズウォーカーにはちょっと無力な、うん、無力と、はい、いやジェイスは凄まじいですね。フクロウも強いんですけど、ジェイスの前では可愛いですね。そうですね、 鳥みたいになってますねちょっと。さあシアンはダメで、トップに詰めずにシャフでした。さあシギレイと川北さんも出てましたね。あ、川北さん、しかもトップ8付近まで残られていましたね。川北さんは5-1かなんかまで俺見てましたね。おお。ちょ、出てる姿新鮮でしばらく見てました。そうですね。あ、え、三なる宝球って読むんですか。え、三つなる宝球だと思ってました。三玉って呼ばれることがあるんで、まあ確かに。え、三玉ってそうなんですか。エルフトシさんと当たると死ぬと。ちなみに血染めの月入ってました。エルフに。さあこの何度目か分かりますけど、もう3度目ぐらいのこの渦巻く知識ですが、なんかなんかさあ手札がもう好きなように豪華絢爛みたいな。あの青いなんかレガシーのデッキの買い取りみたいになってますね。すごいカードしかない手札にもう往年のカードしかなくなってますね。なるほど、すごい。そしてこの予報っていうカードはこの駒禁止になった後に、まあ駒禁止の前も使われてましたけども、そうですね、やっぱりそのイラストがなんといっても綺麗です。そうですね、レベッカですからね、なんといっても、うん、野生のレガシーシーンになってます今。野生のレガシーシーンです、まさに。いや、レガシーシーンっていうか、まあレガシーシーンは今有田さんですからね。さあこの予報は、シアンを捨てて2ドローと。さあ白枠のカードが見えたんですが、ツンドラですかね。これこの調子でいくとこの瞬章に、はい、そうですね、ああ水尾ではなかった、致命的な一押しと、はい、一応都合よく、都合よくというかようやく。サリアとサンタマいたらウィルノコストはどうなるのと。え、ちなみに分かんないですけど、分かります？3マナな気がするんですけど、どうですか。いや、2マ、増えた上で3マナ超えてなければもう普通に3マナで払います。3マナですよね、確か、はい、そうですよね。なんかサンタマは絶対に3マナ払えっていうルールって俺は教えられました、昔。大体そんな感じで、サンタマが分かんない時は絶対に3マナ払えって言われました、うん、すいませんって言って大体3マナいつも払ってます。あ、そしてこの瞬章の魔導士、おとなしく消えるんじゃないですか。なんか別にここで張り合っても、はい、最終的に瞬章の魔導士が殴り切るゲームではなさそうですから ね、このゲームは多分なんかジェイスが、はい、まだ2ですけどそろそろウォーミングアップは終了だと。そうですね、手札を整えたらもうそこからあとはただプラスしていくだけと、うん、ジェイスすごいですね、これ。やはりこのこれトップ知ってるんですかね、多分これ あのジェイスで積んでるカードですね全て。いや、すごいですね、この何ですかね、終わり、はい、おしまい。ああ、川北さん、だ川北さん勝負強いですよ ね、すごい。もう何度か僕も対戦したことあるんですけど、あうん、あでもこれ総裁置いても、はい、上いくつにするのか結構。あ、総裁ですか。あでも 2かな、3がいけたら3置くんですかね、2か3ですかね。あ、うん、3が一応その宿敵とかも3マナなんで、レオボード宿敵が3マナってことも考えると、3か、3ですね。積むなら3ですけど、3のカードってありますかね。議会の採決ぐらいしかないですよね。打ったんでしたっけ、どっちでしたっけ。一応結構前レオボードにキャストしたと思うんですけども、あ、じゃあ1枚しかないんで、その後の多分もう打ってますね。あ、じゃあ3はもうない。あ、ないですね、デッキに。あ、コストの増減は増えて減って特定の数にする。あ、なるほど。つまりサリアで増えた結果何かで減って、その後に得点を与えにするが最後に来るから、3玉が最後に来ると。あ、そうです、はい。さあ今ジャッジから指摘が入りましたが、ウィルはどうやって打ったのかと。え、5マナ払って打ったんじゃないですか。おそらくそうですね、そうですね、はい、そうですね、問題ないですね。ああ、そうか、天使の願いだ、天使の願いもありますわ、忘れてた。すごい。さあこのベロン・リリアナ通してもいいんじゃないかというぐらいの手札ではありますが、打ち消していきます。まあ、そうですね、プレインズウォーカーは基本的に、はい、まあ、このワンチャンス作られないようにもうあとはしてるだけと。そうですね。さあこのまま瞬章で殴り切ってしまうのか、それともジェイスが本気を出しに行くのか。
この収集が除去ライトで考え直すんですかね、また多分それまではゼロと。もうお手札がジェイスが余り始めてきました。ジェイスが余るっていうのはすごいですねさあ、あとはこの春秋の魔導士が4体入っているので、4体打ちたら3体ぐらいがすでに除去られているので、あ、たまらずここは除去ですかね。水火が、そして手札が、ここで手札を使わせるというのがもう、そして手札がなくなってしまったらあとはジェイスと、そうです、ね、悪魔の布告とジェイスに対処するカードをひたすらジェイスで手札を固めた後に、今度はその固めた後は最後はもうフィニッシュはデッキと。そうですね、ただこれちょっとそろそろジェイスプラスし始めないと、はい、ライブラリーの枚数危ないかもしれない。あらあらあら、どうですかね、何枚ぐらいありますかね。あれはまだ20枚ぐらいありそうですけど。いや20あるかな、これ15ぐらいですかね、15ぐらいですかね、 10ちょいぐらい、10ちょい15ない結構危ないっすね、まさか予報しすぎた結果。まあでも多分これさっさとプラスしていけばもう、はい、まあライブラリー尽きる直前ぐらいには勝つかな、はい、あっていうかあとあれか、天使打ってないんで、あ天使もありますね、天使の願いもあるんで天使終わるかもしれないし、今ドローしましたが、加藤さんのデッキ最下とか入ってないですね、最下とかちょっと残念ながら今のカルパードジェイス何マナになるんでしょうか。なジェイスですか、どうですかジェイス、今出すスタンダードに存在するとしたら何マナぐらいですか、ね、6ぐらいでいいんじゃないですか、6マナだいぶ可愛くなりますね。はい、レガシー始めたいとき好きなプレイスタイルに合ったデッキがいいと思います。あ好きなプレイスタイルに合ったデッキ、あおさこれ過剰なドローをしてしまったということなので、反動公開してその後の1枚をあ、まあ、その戻すという最低です、ね、これなんか嫌がらせがどれ戻されても困んないですねよくこういう最低は、はい、結構やばいですね、過剰に引いてしまうとこんな見せつけられてもみたいな、はい、ミュージカルもジェス入ってます、一応入ってます、やっぱりカンスペです、ね、まあ、カンスペとでこれシャッフルです、ね、シャッフルとこうやってやっぱ呪文の応酬が多いと出がしで忘れますよね、今どっちのターンだっけとか、ね、ドローステップは今ドローステップなのかとかも結構ありますので通常ドローたまに飛びますから、はい、さあシアンと自分のプレイスタイルあったデッキ、まあ、コンボが消えてったカンスピは帰ってきました、帰ってきました、 おかえりとそして総裁を張ってターン終了。いや自分のプレイスタイルあったデッキはいいんで、殴りたいデッキが好きだったら、まあ、デルバーで会うとか、コンボが好きだったらアントとか、うん、まあ、トチタンみたいなそのちょっとニッチなデッキ面白いと思うんで、そうですね、トチタンコンボに近いですかね、どっちかというとトチタンコントロールじゃないですか、コントロールですかね、マリットレージコンボのイメージがやっぱ強いんですが、そっちなんかあのターボデプスとかなんかそっちの方、ああなるほど、普通の土地多分かなりコンボ要素が強いかなと思うんですよね、4枚4枚入ってるのもあって、まあ確かに、うん、さあここはトップに置かれたのでフェッチしますと、さあライバーの枚数が全く違いすぎて同じゲームなのかと思うぐらいの、そうですね、はい、よくこうなりますね、ああそうですね、カード配置で2枚ドローとかもよくありますね、警告で済むので基本的にはそんなに繰り返すとちょっとまずいですけど、基本的には大丈夫です。はい、2マナで水火と、まあまあ、ここは割れますと。いやこの本命を対処できないですね。本来割りたいカードをちょっとドレッジのことを思い出してほしい。ドレッジのことはもうドレッジはもういつでもレガシーだと見ないですね最近。そうですね。なんかあの、うん、なんだっけ、沈黙の墓石でしたっけ。はい、あの墓地が対処にならないやつ。あれ強いんでなんか増えても全然おかしくないと思うんですけどね。まあ、ただやっぱメインボードから全部のデッキにしぎれ入ってたなと、まあ、確かにその結構厳しいんですかね。いやでも、うん、どうなんですかね、巷の上はあのしぎれぐらいだったら勝てるっていうまあ触れ込みではあるんですけど、そうですね、しぎれぐらいだったら多分大丈夫だと思うんですけど、はい、いやまあもちろんなんかそのちょっと周り悪い時にダメしぎれとかやられると厳しいですけど、うんうん、それぐらいかな。レガシーのドレッジはまたモダンとは違って凄まじいスピードですからね。そうですね、あ今ライフの計算ですかね、フェッチで何回食らってるであるとか、多分もはやもはやライフはもう、まあ、多分天使でなんかオーバーキルされるとかそういう、あとは伊藤選手としては天使待ちをしながらジェイスを上げていくと、いやすごい圧倒的な、おしまい、天地的の構えみたいな感じだったどう来てもダメみたいな。レガシーでランプ、あ
レガシーランプ、エルドラージランプ、あとはあれですかね、ニックフィットとか。ああ、そうですね、ニックフィット、緑黒青のプレインズウォーカーデッキですかね。そうですね、1011のあのクリーチャーがバカラ墓地に、このカードがバカラ墓地に置かれるとお互いに基本地形をサーチするっていうカードがあるんですけども、そのクリーチャーを使ってマナを出しまくってガラクとか、そうですね、ニッサとか、あのこの世の全てのプレインズウォーカーを出すデッキが一応存在しますね。こういう時は天使一番下、まあ、よくありますね。天使一番下でも何も でもいいだろうみたいな、おとなしく一番下にいとけみたいなね。いやーすごいっすね、これはもう何も本当に何も通らないよみたいな状態。コントロール使いはこの絵図を思い描いて もう毎回こうなってほしいと思ってこの絵図使ってますからね。この場最高ですよね。あトップを固定すると、これプラスしときながらもうなんか、はい、ドロー固定と、最初に総裁は大丈夫ですと、はい、梅沢の実手もでプラスして、はい、プラスと次のターンにはだからああいった使い方もできるんですね。予期せぬ不在は、不在はドロー止まるんで、ドロー止まると、そして最後のドローは何も起きず、何も起きず奥義と、はい、これ第1ゲームは伊藤選手が勝利しました。見事にもう奇跡、まさに奇跡と、もう奇跡的な真珠を見せつけた形で、なんといってもプリンズウォーカーというのはローバイの嵐を4枚入れてる伊藤さんとしては、まあ当たらないですかね、通ってしまうと。はい、何より一番なんかあれなの、殴って落とすのがほぼ無理なんですよ、ね。まあ、瞬章魔導士しかないし、瞬章魔導士はプラスで勝手に消えていくと。はい、サイト5にもこの総意の道士を取っていないというのも大きいですかね。ああそうですね。さあこのサイト5はプリンズウォーカーであったりかリリアナあたりをいかにして思考囲いで通すかというのが焦点になってくると、うん、そうですね。さあ始まりましたが、これはお互いにマリガンしているんですかね。そうですね、両方マリガンしました、はい、さあお互いにマリガン後のハンドは良くて、戦術をします。さあ先手の加藤さん悩んでますね、戦術で。さあ思考の氷結が見えます。さあ1段目はピッチ起動と汚染された三角スから、恋なのかシアンなのかシャーマンなのかと。確かにシアンもあります。やはり先手の竜を生かすにはシャーマンからいきたいところですかね。お、沼からちゃんと出しましたね。アグレッシブサイドじゃないですね、このもう完全コントロール、もうどっしりいこうっていう感じですね。沼ということはシアンではないと、少なくとも。確かに。だから沼でシャーマンってあまりイメージつかないですよね。大体沼からって思考が濃いっていうなんか勝手な勝手なあれが、まあ、ああシギレでした。さあシギレのシャーマンと、そして後手は基本的に相場持ってる、きちんと。これがちょっと厳しいんですよね。まあ土地があればいいんですけど、うんうん、少ないとこれだけハマってしまうと、うん、はまらないように。さあただ土地はありそうですかね。なかったらアンダーグラウンド C 持ってきそうな気がしますね、まあ、沼ではなくて。そうですね、確かにそんないきなりなんか不毛とかやってくるわけじゃないんで、うん、まあ、基本に帰りが突き刺さるとはいえ最低限のゲームはしなきゃいけないと。そうです。さあこれは島じゃないですか。あ、島ですか。トロピカルアンドじゃなくて、お、アンシー、アンシー行きましたね。アンシー、うーん、ということは、あ、ということはヒムではないですか、ですかね、これはヒムですね、これはこれなら当たるヒムですか。絶好のヒム日和じゃないですか、これは。そうですね、ちゃんと土地を2枚落としてくれる。さあ光ってる、ね、これは光ってるヒムですね。あ、でもこれウィルはウィル、お、ウィルしますね。この交換は美味しいですね、加藤さんとしては。そうですね、この2枚をヒムで落としたようなもんですからね、うん、あ、お、総裁ですが、こう置けないと。しましょうじゃないですね。ただこれは仕方がないですね。さあ3ターン目、でもこれいけるんじゃないですか。宿敵があります。この思考氷結を切ってしまったのがこれ恨みに出てしまうという展開ですかね。うん、まあとはいえ仕方がない部分になりますかね。仕方ないですよ、打てない可能性もあったんで。サイド5はトロピカルアイランドはサーチしないんですね、緑マナは。緑は緑のカード抜いてる可能性もありますかね、タルモゴイフ。いや、レオボルトと、なんだっけ、水尾があるんで。あ、まあ、ただここでバックトゥーベーシック基本2回で返しで食らうと負けてしまうので、ここは通したと、うん、そうです。さあこの宿敵、まさに宿敵となるんですが、ここで週末はないので、ない。この宿敵は結構な、結構なに、ね、いけそうですね。はい、思考の風穴が
リムーブしなければということですか。あの状況では仕方がないかもしれないです ね。他にドロー捨てるしかなかったので、レガシーのコントロール対決ってあんまり土地を並べてお互いドロー号っていう展開にはどうしてもならないですね。そうですね、うん、土地赤脅威を突きつける展開に。いや、ハンデス古代と戦う、そうですね。もうこのネメシス宿敵はまたパワーもいいですね、フクロウと違って。そうです、ジェイスをジェイスちゃんと削れますからね。はい、渦巻く知識されるジェイスを倒せないカードはちょっと本当はあまりよろしくないですか。そうですね。さあ、渦巻く知識戻すカード選んでいます。フェッチフェッチと戻すのか、フェッチと土地と戻すのか。はい、これは解決してドローと。さあ、ここはフェッチで総裁ですかね。そうですね、島持ってきて総裁ですかね、はい、さあ、この総裁が果たして総裁するのかどうかもなかなか重要なポイントになってきますがさあ、この宿敵でゴールしたいというこの井戸水さん、宿敵めちゃくちゃ置かれてますね、さっきから毎回宿敵と戦う羽目になってますね。まあ基本的にこれぐらいしかなんかまともに生き残れるクリーチャーいないですからね、うん、他は大体熟されてしまいますね。でもはい、何かさあ、あ、そこはエンドですね。お、先触れ、またしても。いや、このデッキはこの週末チャントリップがすごい量入ってますね。あ、レスティピースサイルにしますね、安らかの眠り。タルモゴイフあたりも無効化してしまおうという狙いがあるのでしょうか。あ、まあ確かにタルモゴイフ何枚入ってるか分かんないですからね、うん、まああのカラーであればむしろ4枚入っているだろうというか。まあ確かに、うん、そのあたりはでも加藤さんの読みが正確であるとか、そのデッキの構築の素晴らしさですね。そうですね、なんと加藤さんタルモゴイフ1枚しか入ってないんですよ。タルモゴイフの部分の4枚を1枚のタルモゴイフと3枚の大袋にしてるんですよね。そうですね福ちゃんパワー不足というか、その能力は申し分ないんですけど、ちょっとパワーがあれで3-1だったら言うことなかったですね。言うことなかったんですよ、バケモンじゃ。はい、言うことなかったんですけどね。あれ、スイーピースと、これはどうするんだろうここは思考囲いは通すしかない。そしてトップがアラスティンピース、厳しい。はい、このデッキ構築は見事に刺さってますね。そうですね、本来このレスティンピースの部分が他のカードだったら対処できた可能性がありますからね。そうですね、レスティンピースそんなに入れる必要ない気がするんですけどね瞬章の魔導士が入っている可能性も考えて、もろもろを考えた結果早めにしたんでしょうかね。いや、なんか自分の瞬章をうまく使った方が強い気がする。さあ、手札がない状態ですが、お、ここは先ぶれ。またしてます。そろそろ週末チャンスが。ソープロですね。ソープロですか。ソープロは。これはウィルオー。あれで最初は禁止カード。禁止カードですね。確かに禁止カード。間違いない。宿敵除去できるのは全体除去と全体バウンスが今はないので、ほとんどその週末とか、あとは湿地での被災、ああそうですね、とかそのあたりになりますね。あとは毒の濁流ですかね。ああそうですね。ただこの青白カラーとなると、あ、議会の再結成も除去れますね。ああ、あとはベールのリリアナ、悪魔の布告、ああまあそうですね、そのあたりですね。そう考えるとやっぱりレガシーで今使われている除去ってほとんどネメシス、この宿敵を、そうですね、考えた除去ですかね。じゃないとこれにやられてしまうことがある。はい、ただこの青白カラーでは議会の採決と週末と。ただ普通のデッキよりも枚数は多いですよね、宿敵を除去できるカードの枚数は。あ、そうですね、うん、というところもあって思考の氷結を抜きに行ったんですかね。あのフォースオブイルで落とし最初にリムーブしたんですかね。あ、いや、あれブレインストームを落としてしまうとハンデス打って前方確認してからネメシスっていう動きがちょっときついので、手札界をケアした結果が、まあ、その居続地域を残そうということ、うん、なるほど。天秤はちょっと戻ってこないですね。イニシエの強いカードすぎますからね、天秤は。天秤楽しみたかった、あの MO のあのヴィンテージキューブとかで楽しむと、あ、とんでもない強さですからね。ぜひ使っていただいて。あ、予報、これはで、ウィルオーとしてで、ツードロー、ツードロー、ソープロと何か。はい、
帝国の諜報兵すごいですよね。今当たりですよね。このマスターズリミテッドにおいて凄まじいですよ。あ、ネメシスのせいで、あ、レガシー確かにちょっとネメシスが登場してから、でもネメシス登場する前から早い敵が強かった印象ありますね。そうですね。さあこのドローは、まあ、なんかこのネメシスだけで20点削られちゃうっていうことも起きるので、うんうんうん、ちょっとそれは嫌な人は嫌、それが少しちょっと辛いと。だネメシスなんては、あの相田さんとしてみたらもうウェルカムと。そうですね、どんどん俺にしてくれと大将。サンマの払って3点クロックしか出ないんですから、ね、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。おーおーおーおお、まさかこれ負けるターンで奇跡、奇跡が。いやでもこれ春章パッて出てきたら死にますから、ね、あただ春章はないですね。なかった。あ、そしてこの春章の魔導士に安らかの弓突き刺さってますね。そうですね。いや、まあ、ただライフが2なんで春章いつでも死ねるぞと。ティムトゥートーラク、はいはい、これはさあ1にするんでしょうか。エンド前に、そうですね、チェ捨てます。さあこのシギレイですらもう致命的、いやフクロウが致命的ですね。そうですね、残り2です、ライフは。さあここはフクロウ、ただうん、出ない出ない出ない、あ、出ない、あ、出ない出ない出ない、あ、びっくりした。これはフクロウいるけど、このフクロウはあいるけど出る、出ると。ただ総裁が一応あるので、あースタックでまだナチュラル総裁が残ってます。ナチュラル奇跡は終わりましたけど、ね、ナチュラル総裁が、さあ伊藤さんとしてはここでもう7で2マナ、でも2マナ春章の魔導士は多分減ってますからね、安らかな眠りを置いていることで。アズカンタとかや、総裁アズカンタの探索、対抗呪文ですね。対抗呪文、対抗呪文いいですね。さあスタックでここはフェチャンド起動します。ナチュラル奇跡、ナチュラル奇跡をもう一度起こさなきゃ、まずは、あ、予報もありますね。ああ、そうかそうか。意外と2マナ多いですね、そう考えると。ライフ回復手段ないですね。ないですよね。確かになんかあっても良さそうな。だどんなカードって、白パルスぐらいしかないですよね。はい。あー、これは。これ負けですね。決まりましたね。2度目の奇跡は起きずと。さあ、一度は奇跡を起こしたんですが、2度目は起きず、ゲームは最終ゲームにもつれ込みます。さあこのゲームではもう一転して手札界の強さを見せつけましたが、そしてですね、なんと相手さんここでちょっと終電がありますので、あのこう奇跡の対決がもうかなりの勢いになりましたね。ここからは相田浩一郎選手はまずはここまでありがとうございました。ありがとうございました。まあもうどちらかが神になられる、神の挑戦者の権利を獲得するので、もう対戦となりますので、はい。ここまでありがとうございました。ありがとうございました。はい、もうどちらがライブになってもいいように準備をしてください、はい、お願いします。そしてここからはですね、もう津村健二選手が、はい、こんばんは、ハレリアプローズの津村です。はい、津村さんが解説3本目から、はい、よろしくお願いします。はい、このためだけにスタンバっていたのに過言ではない。もう決勝で奇跡が残ったとあってはもうこれはもう津村さんが、というわけで津村選手に来ていただきました。はい、よろしくお願いします。いや、いいですよね、やっぱこの細々としたスペルの応酬が、応酬が往年の MTG を、もう本当昭和のマジックって感じです。これぞ平成も今年で終わるそうなんですけども。青潮奇跡対スルタイコントロールと異色の対決ですね。いいですね、スルタイコントロール多分最近あのメングチ君が記事に上げてた形にかなり近いと思うんですけど、はいはい、非常に新しいデッキなので、うん、こういうのを使ってすぐに結果を出すっていうのはすごいですよね。コントロールといつも、もう攻めるカードとしてはきちんと入っていて、そうですね、メングチ君もともとデルバーから入ったらしいですから、はい、デイズとデルバーが気に食わんっつって、はい、加藤さんもあの実はプロフィールでおっしゃっていて、デルバーが弱すぎてムカついたんで抜きみんな大体考えることは行きつところは一緒と、変身しないぞというとこだったでしょうか。僕ちなみに昨日デルバー使ってて、はい、対戦相手、僕4回連続変身しなくて、はい、対戦相手にかわいそうみたいな、はい、コメントをもらいました。いつもひっくり返らんね君っつって。僕はあのチーム戦でこのマドリードであの横のやつが裏返ってなかったんですけど、はい、チームメイトちょっと怒ってる人がいて、お前のデルバーいつ裏返るんだよって。そう、そんなひっくり返らんの使うなと。渦巻く知識を使えと。さあこの対決ですが、3本目青潮奇跡、糸水さん先生なんですけど、ゲームの軸としては、うん、どうですかね、ちょっとやっぱクロックの細さみたいなのはちょっと気になるんで、まあ序盤、
どういった展開になるかがヒムですね、やっぱり、はい、ヒムはかなり重要になると思いますけど、その点やはりその先ほど言ったローマの話なんかは、まあ、けど本当にヒムだけですからね、ちょっとその辺を入れるかどうかは難しいですけど、はい、ヒムに対してはめちゃくちゃ最高に、強いカードなんですけど、それ以外に対してはちょっと弱いので、まあ、何枚入れるかとかも難しいですよね、入れるにしても、まあ、プレインズオーカーになるにはちょっとそうですね、クリーチャーとかには、何もしないんで、はい、さあ最終ゲームですが、うわジェイスがジェイス、ジェイス、シアン、あの白いカードが天使への願いかソープロかでだいぶ違いそうですけど、天使への願いなんぽいですよね、しますよね、ただキープしました。じゃあシアンからいきます。さあ春章、春章総裁ですかね、重いですね、土地をちょっと手札に不足気味な気がしますが、この3枚はどうでしょう、混ぜても良さそうに見えますが、不毛大地されると一気に厳しくなりそうな、ちょっと春章ももう1枚ないと全然力を発揮しないんで、はい、しかし引きましたね、しかし引いてきましたね、まあ、フェッチランドがあるんで3枚目のカードは、引くことがないと、あ、手札やっぱソープロですかね、一番左ソープロに見えた気がします、ソープロであればいいんですが、テンション願い、サイドボールの時は別に残しますかね、こういうデッキには残すと思います、はい、一発で勝てるので、エンドは対処もできないと、そうですね、もう本当にパルスみたいな限られたカードでしか対処できないので、はい、さあ1ターン目、加藤さんはアンダーグランドシーからどれかというところですか、シクワコイ、さあこれはスルーします、さあジェイス、ジェイス、石の力、春秋の魔導師、ソプロ、土地ですね、さあどれを落としに行くんでしょうか、まあ、手札次第としか言えないですけど、どうですか、まあ、ジェイスは放っときそうですよね、うん、パッと見まず土地も止まりそうっていうのもあります、そうですね、ちょっと相手の行動回数が少なそうなんで、石の力かソープロを抜いて相手の行動回数を減らしたりしそうですけど、通したい呪文があるんだれば石の力と、また相手のジェイスになんかやり取りする際にも春章を取りました、春章魔導師と、はい、さあこのドローは総裁、さあもう早速、ここは伊藤さん素晴らしい積み込み方と、そうですね、手札が来た時に総裁をきっちり上に置いといて、しかも石の力を構えながらの総裁と、いやこの辺難しいんですね、やっぱ渦巻く知識もトップにどれを残しとくかっていう選択がかなり難しいので、非常にデリケートな選択でした、そうですね、さあ不毛が駆けつけた1本目と同じように不毛が欲しいんですが今回はないと、まあ、だ加藤選手水尾はしっかり持ってるんで、はい、総裁はしっかり割っていけそうですお、そしてここで今神髄の針を引いたんですが伊藤選手はプレーせず、土地が止まってしまいましたね、さあこの神髄の針なんですがサイドボード後に指定するものとしては、で1回出てきたカードを指定したいんですかね、基本的には、そうですね、まあ、あとはプランがしっかりしてるとき、バックトゥーベーシックではめようとするときにシギレイを止めたりとか、まあ、あとは出てきてるプレインズオーカーを止めたりとか、まあ、ちょっと現状シギレイとはもう明らかに持ってなそうですし、はい、言いづらいですよね、ちょっとだからこそ置かないでサイドにされるだろうプレインズオーカーに対して構えていると、そうですね、はい、さあシアンでここはライバリーを進めていきますと、加藤選手もちょっと手札が攻め手がない感じですかね、じゃあ攻め手をコントロールに回した分の弊害がこういうところで出てるの、そうですね、ちょっとプレッシャーかけられてない状態ですが、さあただヒム、これは石の力を切りますかね、これは加藤選手どうですか、ね、ヒムをヒム、フォースオビルをフォースオビルで返せたらかなり有利になりそうですが、はい、一気に手札が3枚4枚減ることになるわけですね、すごいことになるまずウィルとさっきの状態だとジェイスを切った手札3枚から、はい、おもう通りました、通しました、ここはさあ6やり直し、はい、ヒム好きとしては結構このヒムでダイス振ってる瞬間は至高の瞬間で嬉しいぜひ振らせてほしいと、最近ではモイタス調査でダイスを引く、あれはちょっとまだリアルでは経験ないですけどあれは嫌ですねさあ一旦遅れのフラスターが、さあフラスター、そしてここでクロックとして大袋ですかね、まあ、クロックというには可愛いんですけどやっぱ奇跡相手にすごくいいんですよね、はい、アドバンテージを失わずに攻め手が確保できるので、で言いづらい手も対処しなきゃいけなくなるんで、
特にこういうもうジェイスが全然出てこないような状態だと非常に嬉しい、うん、ただライドローを進めつつプレッシャーをかけつつ、フクロウはもうタルモゴイフを止める役割以外にもいろんなことやっぱりできるわけですね。さあ渦巻く知識でまずは追加の土地を引きたいところですかね。ここおっとヒム、ただヒムの2枚目は今引いたばかりのローバイの足があるので、加藤さん実はローバイを引いてるので展開次第、はい、次のターンとかだったらもう相手のフラスターをもしかしたら返せるかもしれない。フラスターフラスター返しですか。そうです。さあただここはヒムからいきました。そしてここには呪文を複数回唱えてるんで、あただフラスターを返しましたね。これはどうなるんですか。1マナ浮いてる状態でフラスターだと返せない、返せない、返せないですかね。どれか1個、1個を打ち消せばどれか1個払えば返せそうな気がするんですかね。返せない、返せない、うんってやると、いやでも返せるんじゃないですか。 4に対して5で4つ解決して1個だけダブってますけど、そこは無視してそれ以外のとこ1個払えば、あできますね、できますよね、多分できますね。おう、ただフラスターストーン、僕マジックオンラインでフラスター同士を正しく解決したことがなくていつも自分のとか変なの対象にしてあミスター お前はどこだろうちゃんと1個ずつやって。なるほど。ちょっとねフラスターはエモだと分かりやすいんですけどクリックがめんどくさい、はい、あスタックがどんどん積まれていきますから、ね、リアルだとストームが出てくれないんで単純に分かりづらいっていう。あそうですね。じゃあつまりどっちにしろ分かりづらいちょっと難しいですね、あの打ち消しのストームっていうのは、はい、さあ伊藤選手土地はないんですが、まあ、試案が引き込めたので、さらにその試合渦巻く知識によって週末を積み込んだんでこの宿敵を対処できる、うん、どうですか、土地があるといいんですが、うわーないですね、まあ、ただプレディクト下送ることはできないですかね。これは週末を何番目に積むかでも結構変わってきそうですが、ただ手札を結構加藤選手も使っているので、一度この宿敵さえ流してしまえば土地を引くチャンスは、そうですね、まあ、あの予報もあるので一回、うん、クロックを落として、うん、まあ、不毛を食らいたくないですかね。まずはさあ宿敵はまずは殴り始めます。そうですね、プロテクションプレイヤーはあんま効かないですね。ミスだけですかね。最初のインパクトはすごかったですもんね。すごかったですね。エブリシングルもすごかったですけどね、昔のそうです、ね、大阻止ミーシャの歌以来でしょ。なかなか聞かないですよね。ちなみに今日トップ16のデッキリストさっき打ち込んでたんですけど、はい、マーフォークとか、おあとは、有田さん大好きなアントとか、おおアント最近サイドにパックラッツ入ってるらしくて、えすごいですよね。ムレネズミですか。ムレネズミです。すごいですね。いや、いろいろ革新的なアイディアがどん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 出てくる。ダークリチャルから最速出しとかありますかねさあこのネメシスなんですがどうですかね。この週末が奇跡が、おっおっと、ここにもフラスター、土地さえあればなんですがここはないということで、さあこの宿敵が殴ってる間にフライバーに積み込んだのは何でしたっけ。この次はジェイスなんで、まあ、アップキープに多分予報で落とすと、予報で落とすと、さあMO のフラスター打ち方講座ということで、まだ妻さんが完全に覚えてから講座があのちゃんと思い通りに行ったこと一回もないです、はい、いつもなんか変なことになって通っちゃう。おそらく有料記事になると思うんでちょっとさあここでかなり理想的なドローでしたね、はい、ドローがドロードロー土地と、はい、週末チャンスが、そうですね、ちょっとライフがもう結構減ってきたので、ここから4点クロックで早いんで、はい、ライフが12の、3ターンクロックまあ、ここはもう基本地形禁止場合じゃないということで積んだの3枚目と、まあ、そもそも白マナが欲しいですね。一旦ここはソープロを構えるんでしょうか。いやもうガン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 探していきます。シアンと、さあ週末、おおすごい、週末議会の採決、最高の最高の3枚ですね。この3枚はすごい。さあどうやって積み込むかで、ね、考えていますが、今のままですかね。島週末議会の採決が見た目では良さそうですが、さああの次のあの週末に対処できるかどうか。さあ四股箱を持ってるんですが、残念ながらトップデッキなんですよね。そうですね、奇跡は隠れてるんですよね。隠れてますね。駒がなくても隠していきますね。さあ四股箱に
もう手札はもうどれでもいいぞと。ポンと。俺の、ここじゃない。俺の切り札はここにないぞと。はい。ただ、もしこの、週末を返せと思うなら。フォースオービルとかされてしまうと。はい。さあ、ここは春秋戻しですかね。抜いていきます。春秋戻し先ほどから結構手札にありますか、あの、まあ、フクロウみたいなもんで相手からしてもやっぱり2個1取れるカードって、うんうん、カードカウントで2対1以上取れるカードっていうのは鬱陶しいので、安坂の眠りは抜いてるんですかね、このゲームでは。もしかしたら、まあ、どっちにしろ少しは、おお強い、おこれは強い。ただ議会の採決を上に積んでますね、綺麗に。でこれで手札が1枚なんでフォースビルの心配もないないと。まずは週末ですかね、ここは。さあ悩んでいますが、これはどこ悩みなんですかね。どうですかね、加藤選手がどっちを置くかとかそういうタイミングに見えますが、もうお互いリリアのディスカードは終了してるんで、はいはい、リリアの、さあこれは一体どうなっているんでしょうか。ジャッジとストップが入っている可能性ありますかね。考えてるんでしょうか。うん、そうですね、何かどちらかが考えているように見えますが、はい、ライフのスイッチか、いや、あの、進行しましたね。はい、週末。これはどうしようもないですね。ハンドイッチ。そうですね。フォースウィルも打てない。はい、さあ、これ解決して、また終了と。してトップが議会の採決ですかね。これはたまらないですね。ただ、それも返せるかどうか大事ですね。加藤選手がそれを打ち消すようなことがあると、はい、リリアナが5の状態で、もうほぼ、そうですね、伊藤選手は手札ゼロで、もう春章からの議会の評決っていう学もないんで、はい、さあこれは捨てるのは島、さあ終了。さあこの渦巻く獅子は打つんでしょうか。伊藤選手今だと土地置いても良かった気はしなくもないですけどね。おっと、しかし無事に、しかしこれは無事に解決と。これはトップ歴対決となるわけですが、少し有利なのは伊藤選手。ああ、ただこれ遅いですね、この問題は。そうですね、ちょっと遅かったです。一旦早いだけで全然違うゲームになったんですけど。さあ渦巻く獅子、さあ息を吹き返してきます、ね。おお、強い。初カンタの探索。対抗呪文。すさまじいですね。とんでもないですね。とんでもないですね。初カンタ探索。つまりやっぱ青月としてはたまらないカードじゃないでしょうか。このカードまあちょっと強すぎますからね。ちょっと使っててもうーんってなっちゃう。強すぎますね。毎ターン強いスペロドローですからね。レガシーともなればもう、さあこの初カンタ探索通る。おお、素晴らしい。一進一退の攻防ですね。さあここは、ここは先にどちらが脅威を引けるか。ただ脅威が少し少ないというのが加藤さんの悩みどころ。対処するカードは多いんですが、その分その脅威となるカードがちょっと少ない。さあただジェースがほとんどないんですかね、もう。伊藤さん側は序盤でジェースが結構対処されてしまったので、1枚戻してたりしないですかね。1枚戻してるかも。だからあとライブラリー2枚はありそうですけどね。ウィルで切ったりもしてないんで。さあシゲのシャーマンを、対処して、さあフェッチャーの起動するかどうか。もうオカルトですがね、これもどうですかね。あ、でもあのライバリーボトムも何か知っているカードがあったんでしょうか。今んとこ上に積んだりとかもなかったんで。あ、そうですよね。さあここはもう起動していくと圧縮していくですかね、まあ、やっぱ4マナで青白奇跡を使ってると何を待ってるかといったら一つですよね、はい、ジェイスですね。神愛してるよと。この青白奇跡、やはりこのキャントリップが非常にデッキが多いので、うおー、総裁も強力です。キャントリップが多いので、このトップ勝負になると途端に強くなるのがこの伊藤選手のデッキですね。あずかんだ墓地です。あ、ボトムではないでしたっけ。あの変身後か。変身後、そうです。おっ、おーっと、たまー、これが取ってしまった。ジェイスをジェイスで返せればというところですが、このジェイスが通りました。先に引き込んだ。さあ先に引き込んだ。まずは渦巻く獅子と、しかも伊藤選手のドローはフェッチランドと。フェッチランド、このジェイス最低でも残ると。変身後はボトムです。変身前は、墓地に落ちます、はい、なので墓地が超えながら変身を達成しやすくして、変身後はその使わなかったカードはボトムに送るライオンで、そのうちまた見ることになります。青黒コントロールのミラーマチャとよく一周してしまうと。さあこのジェイスを対処するカードはもう残されていない上に、対処するカードを対処するカウンターが、そうですね、加藤選手フォースオイルもしっかり引き込んでいるので、はい、これは
ジェイスで幾多のプレイヤーを投げ倒してきた伊藤選手はもうこのジェイスの前に、まあ、ちょっと土地は多めではありますけども、ジェイスがいれば何のその、はい、毎打4ドローですからね。ジェイスギャザインだと、ちょっとモダンでは不甲斐ないと言われていますが、もうレガシーでは獅子奮迅の活躍です。いやいや、神様に向かってなんて口を神様に向かって失礼なお、しかし、ここでフェッチを切るということはフォースオブビルを使わせると、まずは、そしてこのフォースオブビルでフォースオブビルがめくれたら、そうですね、もう総裁でめくれたら、さあ当然タップ、もう4番でタップしようとしてる神、さあこの神に対してウィルですが、フルタップで、さあ、わあ、ここは渦巻く知識、今じゃないんだよと、この攻防は最終ヒヤヒヤした加藤選手ですが、ブレインストームを繰り返しますと、基本的にこういった形で、ただ加藤選手も手が1なので、このターンは実質動けない、はい、だ渦巻く知識はありますね。だからあのトップが1なんですよ、伊藤選手の。そうですね、あ、そうですね、だからこのターンは実質このドローした後は打てると、知識解決します。先ブレシコの補欠プラス、うん、やはりこのプリンズウォーカーに対処できないですね。そうですね、これはちょっと赤が入ってない唯一の弊害といいますか、はい、まあパイロクラ、パイロブラスト、パイロブラストがあると、はい、ジェイスには比較的触りやすいんですけど、以前までの奇跡にはよくタッチ赤で入ってましたね。そうですね、やはりこの奇跡対決のこういったゲームを見越した入っているのがこのカードと。いや本当にね、絶望しちゃうんですよね、はい、あ、出ちゃったってジェイス出ちゃったってなっちゃうんで、総裁でフェッチが見受けた時の絶望が凄まじかったですね最低6枚はカードを引かれるってことですから、ね、さあここは私先笛で引いたカードをそのままターン終了。さあジェイスのゼロを繰り返します。おー、さあリリアナついにフェッチランドも、ここまでちょっとねフェッチがなかったんでシャッフルができてなかったんですけど、はい、ようやく、シャッフル手段も手にして、なおかつプレッシャーにも、この新たなカップルが登場しましたね、ベイのリリアナと、ね、もう現状ジェイスがこれだけ対処できてない中で、はい、リリアナとはって、さあこの試合はどっちかというとあのあれですか、ね、リリアナを通したい試合なんですかね。そうですね、まずあのライブラリトップを確認して何マナかを見て、3じゃなかったら、はい、行こうと。ジェイス最近セールの対象になっていた気が、今年強いジェイス、今なら対象セール内なんで安いですよ。そしてネオボルド、重い一撃、一撃がヘビーパンチャーですね。さあ通ってしまうと、そもそもジェイスを引いても対処できないですからね、このカード。そうですね、この状態だともうバウンスして、加藤さんにカードを1枚上げながらバウンスするしかできないという。このカードもテキストが長いだけありますね。そうですね、ま、よくフレバーテキスト入ったなっていう僕は下のあの行フレバーと思ってました最初ハンドル枚数おかしいんですよ。そうです、毎ターン3枚引いてるんですよ。さあこのジェイスは、あ、プラスを始めましたね。もうね、攻撃手段を一気に加工して、はい、目録も次の歌死にますからね。もうさあ、そしてトップに乗っけられてしまったということは、もうこれは週末ではないだろうと、はい、あ、そもそもこれで通るって分かるんですね、あの総裁。そうそうですね、そこも確認できるなるほど、はい、一つ証拠としてプラス能力ですかね、これは。で、ターン終了。さあ、はい、ここというわけで第11期レガシー新挑戦者決定戦、優勝は数体コントロールした加藤由紀さんです。いや、渋いですね、渋いですね。今週のグランプリにも結構影響があるんじゃないかと。